皆さんこんにちは。私はウイグル人のドクターメメット・クルバンです。よろしくお願いいたします。前回はですね胆の間で説明したんですけれども、今回はですね肝臓について説明したいと思います。肝臓はですね人体の中でですね工場と言われています。だから肝臓のですね仕事はすごく大変です。だから肝臓のですね大きく3つ、働きがあります。機能があります。それはですねこの図の説明したようにタンパクの合成、栄養の貯蔵、あとはですね2番目はですね有害物のあ解毒分解、あとはですね3番目はですけれども単純の合成分泌ですね。他もいろいろですね働きがあるんですけれども、大きく3つに分かれています。大きの人はですね特にその肝臓の唯一機能は解毒っていうことだけ知ってる人が多いと思いますが、この肝臓はですね我々はですね夜寝た時はその胆汁ですね、胆の中の水ジュースみたいなやつですね。それは夜ですね我々のその肝臓がですね、寝てる間ですね、作成して、あとはですね朝起きてからその胆汁がどんどん3分の1ですね胆のに入って、3分の2はですねこの十二指腸に入ります。で胆のに説明した時も喋ったんですけれども、もしですね朝ごはんをちゃんと食べないとその胆の中の胆汁がですねどんどん固まって胆石になります。だからなるべく朝ごはん食べるようにしましょうという説明したんですね。だから朝ごはんが大事ですよということです。もしですね朝ごはんを食べたらですねその胆汁がですね胆の中の胆汁もどんどん出て、その総胆管からこの十二指腸に入って、その食べ物と一緒に混ぜて小腸とかですねに入ります。だからきちんと朝ごはん食べましょうということです。で私のですね目的はですねこの授業ですね、授業じゃなくて普通の人も分かりやすいように説明したいと思いますが、たまにですねこういうふうに写真がですねすごく分かりやすいかなと思って出しています。もしですねその肝臓がですね何かの感染とかですね、に感染したらですねワイルスとかですね感染のワイルスの影響で感染したらですねどんどん発達して急性肝炎とかですねなって、その急性肝炎からですねもしですね治療とかしないでそのまま放っておいたらですね60%から80%がその慢性肝炎になります。でこの際もですねその治療とかですねやらないとどんどんですねその時間がかかるんですけれども、20年ぐらいで肝硬変になります。でその肝硬変になってからどんどんですね時間が短くなって、これはですねこのデータとしてはですね平均的なですけれども、もちろん人によって違いますけれども5年とか10年の間ですね肝臓がんになります。だから私のですねその個人的な意見としてはですね、もしその肝炎とかですね急性肝炎の際はですねすぐ病院に行って検査した方が一番だと思います。でこれはですね実際の例ですね、例としてはあ見せてるんですけれども、その感染してからですね発症がすごく短いんですよ。1ヶ月から3ヶ月間でですね急性肝炎になって、あとはですね時間かけてから5年とか15年でですねその慢性肝炎になります。だからこの実例ですね見ても分かると思いますけれども、肝臓のですねその
つぶつぶとかですね、その肝硬変になってからですけど、すごく危険な状態になりますので、さっき言った通りですね、急性肝炎の場合ですね、その時はすぐ病院に行って治療を受けた方がいいと思います。もちろんですね、その肝臓、さっきも言ったんですけれども、肝臓はですね、そのダメージはですね、すごく受けにくいですけれども、工場だからいろいろ機能があるんですけれども、もしですね、そのダメージが受けたらですね、すぐ壊れます。もしですね、その慢性肝炎になってから、あとはですね、肝硬変になったら、その肝硬変の症状としてはですね、こういういろいろな症状がありますよということですね。体のむくみとかですね、浮腫とかですね、出血しやすいとか、あとはですね、その皮膚が黒ずみになったりとかですね、あとはですね、その肩などのですね、赤い斑点ですね、雲状血管、これも私も見たことあるんですけれども、雲状の状態なんですね。その血管腫が出ます。あとはですね、手のひらがですね、赤くなったりとか、あとはですね、白目ですね、その目の白い部分がですね、あとは皮膚が黄色になったりとかですね、これは黄疸というんですけれども、あとはですね、その男性の女房がですね、膨らみ、あとは痛みとかいろいろあるんですね。あとは手がですね、増えたりとか、そういうふうに、あとはお腹にですね、水が溜まったりとか、いろいろ症状が出ます。今はですね、世の中にですね、そのいろいろ誤解があるんですね。で、何の誤解かといったらですね、そのアルコールアルコールを飲む人だけ脂肪肝になりやすいと言われることが多いですけれども、非アルコール性脂肪肝も多くなっています。特に女性の方でもですね、多くなっているという報告があります。だからこれはですね、その非アルコール性脂肪ですね、脂肪性肝疾患ですね、これもですね、説明この図のようにどんどんですね、その正常の肝臓から単純性脂肪肝になってから、これはですね、そのアルコールを飲まない人の肝臓ですけれども、その肝臓もですね、脂肪肝になって、あとはですね、どんどん発達して肝硬変とか肝臓のがんになりやすいと言われてます。だからこれもですね、いろいろですね、食べ物とすごく関係があるかなと思います。最後はですね、その肝臓はですね、最後言いたいのは、肝臓はとっても強い臓器ですね。だから、もしですね、その肝臓が何かダメージを受けて、手術してもですね、この図のように一部分がですね、切り取れてもですね、しばらくすると再生能力がすごいんです。だからその実例としてはですね、私もその DVD 持ってるんですけれども、一人の日本人がですね、会社員の一人がその肝臓の一部分ですね、取ってから手術して、あと6ヶ月でですね、その仕事に戻ったという実例があります。だからその肝臓のですね、再生力がすごいですよということを言いたいですね。